さんに、ね、歌っていただきます。はい、それではお願いします。宅急便だけに優しさに包んでお届けさせていただきました。はい、まずは宅急便にぴったりの曲ですけれども、優しさとかね、はい、あの思いやりって本当に素敵な、ことだと思いますけれども、そうですね、英語 も思い出しちゃいます。うん、歌も映画もとてもね印象的な作品でした ね、はい、ところでね、はい、さっき僕10月28日まで毎週この木曜コンサートね、やるって言ったでしょ。言ってましたよね。祭日が1日あるんですよ、実は9月23日、秋分の日ですけども、祭日もやります。祭日やるんですね。木婚始まって以来なんですよ。ぜひ皆さんお休みの日ですけども、ご家族お誘い合わせの上、こちらの会場の方へお越しいただきたいと思います。はい、まあ、あのデートの前なんかにちょっと木婚を見て、それから銀座あたりへ繰り出すなんていうのもこのトレンディーだと思いますけども ね、23日、はい、私今度歌わせていただけることになったんですよ。めでたく。そういえば歌手ですもんね。私いつも司会の方ばかりやらせていただいてるんですけど、本当あの歌の方はね、ま、やりたかったんですけど、この顔がねステージに乗りますので、ぜひお越しいただきたいと思います。はい、さあそれでは、今日の木婚も残すところあと1曲になりましたけれども、ね、一番リクエスト の多かった、なんていう歌手っていうんですか、歌手、はい、あと曲とか誰だと思いますか。皆さんは誰だと思いますかね。一番多かった人、実はね谷村新司さんなんですよ。そうなんですよね。曲はねスバルでした。スバルはね、私もとても大好きでしたけれどもね。とても大きな曲ですよね。あの谷村さんといえば、はい、ある新聞でね、あの谷村さんの対談
集を読ませていただきまして、そこでね、夢についてお話ししてくださっているんですけれども、はい、夢というのは、実現させるための標識である、うん、また人生や現実は夢を削りながら、生きていくというようなね、難しい話になってきましたね。ちょっと難しいんですけれどもね、人生は夢を削りながら生きていく。そうなんですよ、なかなかキザなこと言いますね、谷村さんもね。キザですか、うん、谷村さん夢削ってると思うんですけども、一緒に髪の毛も削っちゃいましたね、随分ね、あの人は。いいんですか、そんなこと言っても。ほら、よく俗に言うじゃないですか。何ですか、毛のないところにスバルは立たず。じゃあ、それは、火のないところに煙は立たず。あ、そういうことなんですよ。なかなかこの哲学的な言葉ですね。そうなんですよ。谷村さんらしい。夢をね、削りながら生きていくことは、はい、しょうがないって思ってしまう人、うん、そして、夢は実現できない、しょうがないって思わない人は、必ず実現できる。うん、つまりね、なんていうの、夢は持ち続けるものだっていうことを ね、うん、ね、その人が一番、はい、すごいんだぞ、うん、素晴らしいんだよ。僕なんかもやっぱりこうしょうがないしょうがないってついつい言っちゃうんだけどもね、うんうん、やっぱりもうしょうがないから今日からしょうがないっていうのをよそ、うん、決めたんですか。決めた、ね、谷村さんの歌にはよくされどとかね、せめてっていう歌詞が出てくるんですよ、はい、で、ここでちょっと私勉強してきたんですよ。勉強してきた、うん、せめてという歌詞ができますが、10の望みのうち、10ある望みのうち、ことは9つまで、はい、9つまで、消えてしまったけれども、消えてしまったけれども、せめて1つは、せめて1つ、されど1つは絶対になくしちゃいけない、諦めないってことですね。結局、うん、今日のテーマのような、そうです ね、夢と希望を輝かせていく、そんな気持ちをメッセージにしているっていうことなんです。お分かりいただけましたでしょうか。難しいです。ちょっと分かっていただけたでしょうか。ちょっと難しいんですけど、じゃあそろそろ歌に行きましょう。行きましょうか。一番リクエストが多かった、はい、スバル滝智春さんの歌でお届けします。Subaru
木曜コンサートリクエスト特集夢輝いてと題してお送りいたしました。いかがでしたでしょうか。今日からまた新しい夢を輝かせて一緒に頑張りましょう。それでは今日の出演者の皆さんを紹介したいと思います。森雄星さん、吉田秀樹さん、夏木春美さん、柴田妙子さん、三浦麻子さん、西村久美子さん、滝智春さん。演奏はゴールデンサンズオーケストラ。司会は白柳正孝と松本真由紀でお送りいたしました。